人が入っててちゃんとお話をしてくれるのですごい安心感があって楽しめました。お話し始めたらもう普通にあの店員さんとお話ししてる感覚で違和感なく見た目は同じなんですけど、なんか喋ってるとやっぱりその人の色が出るので、なんかあんまりロボットって感じはなかったのですごい面白かったです。村井紗友子です。身体症状症の病院では診断されていて、24時間吐き気だとかそういった身体症状が続くという病気に悩まされていて、10年間ぐらいずっと外に出れない期間が続きました。もともと会社員として働いていたのに、こう体を壊して辞めなくちゃならなくなって、この就労意欲っていうのがすごく強くて、働きたいっていう気持ちが強かったので、こちらに応募して、たくさんの人に出会ってたくさんの方とお話しできるのがとても嬉しいです。自分がこう体を壊したことによって、こう周りの人にこう引け目を感じてたり、こう卑屈な気持ちっていうのがすごく大きくなってたんですけど、今日お仕事をして、なんかすごいたくさんの人にこうありがとうって言ってもらったり、なんだろう、こう明るいねって褒めていただいたり、そういったことがすごく嬉しかったです。